はい、どうも、おせ TV 始まりました。健太です。今日はですね、マスクの作り方をやっていこうと思います。今回はですね、ミシンで作るやり方でもできるし、手縫いでも作れるというマスクをやっていきたいと思います。で、今回パターンを A4 サイズで用意したので、そのソーイングアカデミーのウェブサイトのブログからちょっとダウンロードできるようにしてあるので、ぜひ自分で作ってみたいって方はこちらのパターンをダウンロードして自分で作ってみてください。それではやっていきたいと思います。まずはパターンを切っていきます。線が二重になってるんですけど、外側の線に合わせて切っていきます。カッターとカッターボードがない場合はハサミでも大丈夫です。この状態になったら裁断していきます。で、今回は100均で買ってきたこちらのカセットテープ柄の生地と、コットンブロードの生地の2種類で作っていこうかと思います。こっちが表地でこっちが裏地と中に使う布で使っていこうかなと思います。で、いつもだったら、こちらのロータリーカッターで裁断するんですけど、今日は皆さんでも作りやすいようにハサミで裁断してやっていこうと思います。今回柄物を使うんですけど、自分はちょっと今回めんどくさいんで柄合わせしないんですけど、柄合わせしたい方はしてください。で、パターンを置いてピンで留めていきます。で、この際ピンがパターンの外側に出るとハサミで切るときに邪魔になってしまうので、ピンがパターンの内側に入るように留めてください。で、だいたい5箇所くらいですかね。留めたらハサミで切っていきます。で、このマスク表地2枚裏地2枚でも作れるんですけど、間にもう1枚生地をかませることによってよりフィルターの効果が高くすることができるので、今回は裏地4枚のバージョンで作っていこうと思います。ではこの生地で作っていきます。それではまずマスクのセンターの部分を縫っていきます。まず生地を中表側を内側にします。それで、マスクがこういう形でここが立体的になるんですけど、まずここを縫っていきます。で、手縫いで縫う場合1センチの縫い代で縫っていくので、端から1センチの位置、方眼定規のこの目盛り1センチに合わせてチャコで印をつけていきます。で、こちら裏地の方は、中に1枚かませる場合4枚一度に縫っていきます。中に布をかませない場合は2枚を縫っていきます。こういうふうに1センチに合わせて線を引いていきます。そしたら今線を引いた位置、並縫いで縫っていきます。こちらもなるべく細かく塗った方が丈夫になります。僕もあんまり波縫い手縫いとかめったにやんないんで、
あんま細かくやるの得意じゃないんですけど、皆さんはもっと細かくやってください。ミシン使えるよって人はもちろんここミシンで縫っちゃって大丈夫です。というわけで縫い終わりました。こんな感じですね。これ縫うのにだいたい5分ぐらいかかってます。で縫い目なんですけど、ここを粗く縫ってると、こう正面からちょっと縫い目が見えちゃうって形になっちゃうので、できるだけ細かく縫ってください。そしたら縫ったところをアイロンで割っていきます。裏地の方は2枚こういう風に割っていきます。するとここが綺麗に割れます。表地の方もアイロンをかけていきます。そしたら今度はこの上の部分とこっちですね、こっちの上の部分と下の部分を表地と裏地で縫い合わせていきます。ちょっと立体的になってる方が上の部分で、こういうラインの方が下の部分ですね。ここの真ん中の部分が重なるように合わせてピンで留めていきます。であとこのパターン、裏地の方が少し短いパターンになってます。これは内側に入る方が短くなっていないと余ってしまって中でごわついてしまうので、あえて裏地の方を短く作っています。下側は下側で留めていきます。そしたらまた縫う部分に茶こで線を引いて縫っていきます。先ほどと同じように並縫いで縫っていきます。縫い終わりました。こんな感じですね。そしたらまたアイロンで今縫ったところを割っていきます。アイロンで割る作業ちょっとめんどくさいんですけど、やっぱりこれをやらないと仕上がりが綺麗にならないので、縫ったらアイロンっていうのを心がけてください。私ちょっと言い忘れてたんですけど、こう折っていくときに、裏地はここまでなんで表地がちょっと余ってるんですけど、余ってる表地もちょっと同じ幅に合わせてそのままアイロンをしていきます。そしたら、2、3箇所
切り込みを入れます。切り込みはだいたい縫ってある部分の2ミリか3ミリ手前ぐらいまで入れます。これを入れないと縫い代が中でつっちゃって形が汚くなってしまうので、しっかりと切り込みを入れていきます。そしたらひっくり返していきます。そしてアイロンをかけていきます。今縫った部分ですね。で、気をつけてほしいのは、裏地が表に見えるとちょっとかっこ悪いので、裏地が中に隠れるように、気持ち裏からかけるときに表地が1ミリぐらい見えるぐらいの感じでアイロンかけると表から見た時に綺麗な仕上がりになります。こんな感じですね。で、ここミシンで縫う時はここにもう1本5ミリとか1センチの幅でステッチを入れた方がいいんですけど、手縫いの場合はちょっと大変になっちゃうので、今回は省略します。よりしっかり作りたい人は手縫いでこちら5ミリの幅とかでステッチを入れていっても構いません。そしたら次にこのゴムが入る部分、脇の部分を折っていきます。で、まず2センチの位置に線を引いて、ちょっと分かりづらいんですけど、そこに向けて折っていきます。次に1センチで折れたら、今度は3センチの位置線を引いて、またアイロンで折っていきます。3センチの位置に線を引いてアイロンで折っていくと、その半分の 1.5 センチで折れます。で、この今折ってる部分がゴムが通る穴になります。こんな感じで折れたら、ここのギリギリの部分をまた手縫いで縫っていきます。それでは今アイロンかけたところを縫っていきます。で、なるべく内側から入れていって、玉留めが中に隠れるようにしてください。先ほどと比べてちょっと厚みが出て縫いづらい部分もあるんですけど、特に端っこはゴムが出る出口なので負担がすごくかかるので、なるべく丈夫に縫ってあげてください。ここ表側にステッチ出したくないっていう人は、この裏地だけすくえば表側にステッチを出さずに済むので、綺麗に作りたい人はそういうやり方もありです。今回表にステッチ出さないように作ってますけど、もちろん表にステッチ出して丈夫に作るのもありです。
最後もなるべく目立たない内側の位置で玉留めします。はい、というわけで縫い上がりました。こんな感じですね。これで手縫いはおしまいです。あとはゴムを通せば完成です。ゴムなんですが、今回はクローバーさんのこのロッコールの強力替えゴムっていうのを使ってみます。これを40センチで切ります。40センチで切れたら、このゴムについてるこのゴム通しを使ってこちらマスクの穴の中にゴムを通していきます。ゴムの長さは人それぞれちょうどいい長さが違うので、ギリギリで結んでみて、ちょっと緩いなってなったらもうちょっと余裕を持って結ぶなどしてちょっと調整してみてください。やっぱ長時間つけてるものなので自分に合ったサイズっていうのが大事になってきます。これでマスクの完成です。洗濯で縮むことも想定して少し大きめのサイズ感になっています。マスクのパターンはこちらの QR コードもしくは下記の概要欄にあるブログからダウンロードできます。またソナーオンラインストアではこちらのパターンで制作したスポーツ素材のマスクを販売しています。カラーは黒と白とグレーがあります。スポーツ素材のため呼吸がしやすく、速乾性に優れているため洗濯してもすぐ乾きます。こちらの QR コードからオンラインショップに行けます。今コロナで大変なことになっている中で自分たちにも何かできないかと思い今回の動画を作りました。このパターンを使ってマスクを作ってくれる人が増え、さらに多くの人に行き渡ってくれたら嬉しいです。皆様の健康をお祈りしております。今回も見てくれてありがとうございました。それではまた次回の動画でお会いしましょう。